県リーグ選手の若手、レオさん一番期待してる選手がいます。期待っていうより、なんか普通にやってたらすごくなんだろうな、みたいなのは、あれですね。カマビンガですね。なんか、若くてフィジカル的な能力もすごいのに、力の抜き方分かってるっていうか。あと、チュアメニとかもそうかな。あと誰だろう、若手。ああ、ペドリ。ペドリはちょっと若手っていう枠に、もう入れ忘れそうになるぐらい、ちょっとレベルが違いますよね。この間調子悪かったけどね。なんかもう、22ぐらいで1000人になっちゃうんじゃないかぐらいの。あと誰だろう。そう。なんかガビの方がね、若いんだけど、ガビの方がまだ若者っぽいんだよね。靴紐も結べないし。プレーの選択も縦に急いだりとか。ムシアラどっちだろうね。うん、でもまあ、ガビとかと比べなかったらめちゃくちゃいい選手ですよね。ちょっと比較対象が、あれだから。あと、ファティとかも怪我してなかったらやばいですね。あと、ビニシウスとかロドリゴはもまだ若手入れていいんだったら、あの二人はすごいですよね。バルベルデとかはもう若手じゃないか。メニャンとかいくつなんでしょう。ルベンディアスとか若いんだよね、まだね。23歳だよね、確かね。ルベンディアスとかすごいですけどね。僕、足元上手いとか足速いっていうより、頭いい選手が好きだし、やっぱそういうサッカー IQ っていうのは本当に重要だと思ってて。あ、ティンバーだわ。うん、サカティンバー。サリバーもそうだけど、僕はティンバー大好きですね。だけレスターキャリモでもティンバー取っちゃったもんな。ティンバー最高っすね。早く5大リーグで見たいというか、プレミアとかね、そういうビッグクラブで見たいですね。そう、ルベンディアスは貫禄感じますね。うん、ティンバー好きだわ。It feels so good. Feeling wild like a super me and I'm